はいどうも、キスケです。今回は新バージョンで追加された新装備の解説をやっていきます。新バージョンでは新マップ造建国が開放されて合計8種類もの装備が追加されました。前々回が30種類追加、前回が17種類追加と考えれば、今回は控えめなんですけど、それでも新セットが追加されて装備が一新するオペレーターも出てきましたから、本当精密加工が追いつかないですよね。なので今回はどのオペレーターの装備が更新されるのかというのを解説していきます。よければ最後まで見てってください。それでは行きましょう。それではまず今回追加された新装備の集め方から紹介します。新バージョンで追加されたこちらの任務、新しいエリアと書かれてるんで分かりやすいんですが、この任務を進めて新マップを探索することでレシピを入手することができます。合計2箇所ですね。1箇所目はメイン任務を進めて20分ぐらいで入手可能です。1箇所目でミフの最適装備である旧砲セット緑が手に入るんで、とりあえずミフの装備だけでも手に入れたいという人は序盤だけ進めちゃいましょう。2箇所目はメイン任務を進めて1時間くらいですかね。それぐらいで入手できます。ストーリーを全部すっ飛ばしたらもっと早いんですが、現状ストーリーを見返す機能とかはないんでね、非推奨です。まったり進めて手に入れましょう。そして新装備はすべて非動装備部品で製造することになります。メイン任務を進める前に工業で部品を生産できるようにしておいてからメイン任務を進める、こんな流れが効率的だと思います。それでは装備別に相性のいいオペレーターを見ていきましょう。まずは新セットである旧砲セット、緑色から見ていきます。旧砲装備の3セット効果は、装備中攻撃力プラス 8%、自身が敵に猛撃破砕を与えるとき消費する最大クラッシュ段階数に応じて20秒間自身の物理ダメージプラス 6% かける消費した段階数、つまりクラッシュを4つ消費すれば 6×4 で 24% 分の物理ダメージが上昇するといった感じですね。さらに目標が物理脆弱、ブレイク状態、オリジニウム結晶が付与されている場合、上記のボーナス効果が 1.5 倍になります。装備できるオペレーターが猛撃か破砕持ちということで制限されてますが、その分強力な装備です。各部位の装備ステータスも見ていきます。胴体の急砲防具は筋力と意志、さらに物理ダメージアップ。腕の急砲ガントレットは筋力と意志、さらにアーツ強度アップ。アクセサリーの急砲ナイフは筋力と意志、さらに物理ダメージアップと、しっかりと欲しい能力を上げてくれます。それを踏まえた上で相性のいいオペレーターを見ていくんですが、ミフとダパンですね。それぞれ筋力と意志でステータスも合致していますし、何より2人とも猛撃持ちです。特にミフに関しては急砲が最適装備かなと思ってます。ミフは自身の連携技で物理脆弱を付与できて急砲3セットの条件を満たせますから、特に考えることなく普段通りのローテーションをしてれば装備の強みを活かせます。僕のミフは急砲3セット、アクセサリーに鉱山点検定位ビーコンを装備してます。ミフのダメージ源である猛撃ダメージを伸ばすためにアクセサリーで少しでもアーツ強度を盛るという形です。さらに言うと、ミフの戦技3段目はアーツ強度を伸ばすことでダメージが上昇しますから、この装備はなかなか強い形だと思います。逆にダパンに関してはサンセット効果を最大限活かそうとすると、管理人かリーフォン、ミフあたりが必須になるかなと考えてます。ダパンは物理脆弱の付与もオリジニウム結晶の付与もできませんから、ダパン単体だとブレイク状態中しかサンセット効果の最大恩恵を受けられません。で、サンセット効果のためにミフや管理人と組み合わせても猛撃の取り合いになるだけですし、
必然的に物理脆弱を付与できるオペレーターが必須になります。例えばリーフォンとセットで使うなら、新しい9砲3セットが最適になって、リーフォンあたりを採用しないなら、今まで通り鉱山点検とか50式応流とか軽量調域あたりでいいと思います。使うパーティーによって切り替えていきましょう。続いてもう一つの9砲セット。3セット効果は先ほどと同じなんで、まずは各部位の装備ステータスから見ていきましょう。胴体の9砲防具1は敏捷と筋力、さらにアーツ強度アップ。腕の9砲ガントレット1は敏捷と筋力、さらにアーツ強度アップ。アクセサリーの9砲ナイフ1は敏捷と筋力、さらに物理ダメージアップと、緑色の時とは違ってステータスが敏捷と筋力になってます。さらに胴体がアーツ強度になってますね。それを踏まえた上で相性のいいオペレーターを見ていくんですが、管理人です。敏捷と筋力とステータスも合致していますし、猛撃持ちです。そして3セット効果に必要なオリジニウム結晶の付与が可能です。管理人は連携技で結晶を付与できますし、何より発動条件が他のオペレーターが連携技を発動した時に発動可能と簡単です。ローテーションにも必ず組み込まれますから、管理人の装備は完全に変わりますね。個人的におすすめの形は、9砲4セットでアーツ強度と物理ダメージをバランスよく盛るか、もしくは胴体だけ鉱山点検ヘビーアーマー1にして物理ダメージを伸ばすか、この2種類がおすすめです。9砲4セットの方が猛撃ダメージが高いんで、例えばチェーンを操作オペレーターにして管理人を猛撃係として運用するなら9砲4セットの方が強いです。逆に管理人を操作オペレーターにするなら9砲3セットプラス鉱山点検ヘビーアーマー1の方が強いと思います。何にせよ3セット効果は9砲ですね。これだけ相性のいい装備を実装してくれたんで、管理人を愛用している人は乗り換えましょう。続いて制覇探知器具1。制覇セットにもアクセサリーが1つだけ追加されました。制覇装備の3セット効果は、装備中連携技のクールダウン短縮プラス 15%、 自身が連携技を発動するとき15秒間すべてのスキルダメージプラス 20% されます。連携技のクールタイムが短縮されるだけではなく、スキルダメージも上昇するんで、援護と火力を兼ね備えたサブアタッカー向けの装備といったところです。今回追加されたアクセサリーの装備ステータスも見ていきましょう。制覇探知器具1は敏捷と筋力、さらに物理ダメージアップです。それを踏まえた上で相性のいいオペレーターを見ていくんですが、管理人とリーフォンです。2人ともステータスが筋力と敏捷で合致していますし、物理ダメージアップの恩恵も受けられます。で、この2人に共通しているのが連携技が強いというところ。管理人は結晶付与、リーフォンはリンク状態獲得と、味方が使っても強いし自分で使っても強い、そんな付属効果がついてますから、3セット効果の連携技のクールダウン短縮を活かせます。特にリーフォンは必殺技でクラッシュを大量に付与したり、リンク状態を獲得したり、自分でも火力を出したりと、もうサブアタッカーの鏡みたいな性能ですから、ドンピシャです。個人的にリーフォンのおすすめの形は制覇4セット。胴体で必殺チャージの回復効率アップ、アクセサリーで物理ダメージアップ、腕で全スキルダメージアップ、そして3セット効果で連携技のクールタイム短縮と、がっつりサブアタッカー運用できる形です。すべての部位がステータス合致してますから、火力もしっかり出ますし、連携技と必殺技の回転率が上がるというのも強いです。リーフォンをバランスよく運用したいなら、この装備を試してみてください。最後は鉱山点検聖衣防具。鉱山点検セットに胴体が1つ追加されました。鉱山点検の3セット効果はブレイク効率プラス 20%、 自身が敵に物理異常を与えると
追加で攻撃力 250% 分の物理ダメージとブレイク値を10与えるというもの。ガンガンブレイクしたい人向けです。今回追加された胴体の装備ステータスも見ていきましょう。鉱山点検繊維防具は筋力と意志、さらに物理ダメージアップです。今までの鉱山点検にも筋力と意志を上げてくれる胴体装備はあったんですけど、必殺チャージの回復効率アップだったんですよね。今回追加されたものはより攻撃的になったというところです。それを踏まえた上で相性のいいオペレーターを見ていきましょう。ミフとダパンです。ただ新しく追加された九方防具とステータスが完全に一緒なんで、これを装備する場合は鉱山点検の3セット効果を目当てに装備する形になります。九方装備との使い分けとしては、火力を出したいなら九方、ブレイクを多発したいなら鉱山点検といった感じ。挑むコンテンツに合わせて着せ替えるのがいいかもしれません。いかがだったでしょうか。今回は新しく追加された新装備の解説でした。追加される装備がバージョンごとに減ってはきてるんですが、それでも装備を変更するだけで使用感が変わるというのは面白いですよね。特に今回追加された中だと、管理人が一番恩恵を受けたんじゃないかなって思います。9砲セットを装備してあげれば、今まで以上の火力を叩き込めるようになりますし、まだまだ現役ですかね。ミフも新装備が最適なんでね、まったりメイン任務を進めてレシピを開放しちゃいましょう。皆さんは今回の装備に関してどう感じましたか？今回紹介したオペレーター以外にも、こんなオペレーターと相性がいいよみたいなのがあればコメント欄で教えてください。このチャンネルではこれからもエンドフィールドに関する動画を上げていきます。この動画が良かったなと思った方は高評価で応援、チャンネル登録していただけると嬉しいです。最後までご視聴ありがとうございました。さよなら。